もののふ姫。今日も一日お疲れ様です。パーソナリティのカレンです。今日も動画をご覧いただきありがとうございます。さて、今日のテーマはなぜこうも違う災害支援に見る民族性の違いとはです。2016年、プサン、ウルサン、チェジュをはじめとする渓谷南部では台風18号による被害が甚大なものになっており、これらの地域に大量の支援物資が届いていたと MBC テレビが報じました。ここまでなら一般的なニュースなのですが、 MBC テレビはそれに続けて驚くべき支援物資の実態を伝えています。それらの支援物資は蓋を開けてみると大半が使用できないゴミ同然のもので占められていたのです。特に大きな被害が出たウルサン市には約 3.5 トン、段ボールにすると150箱ほどの救援物資が各地から送られたのですが、その大半がゴミ同然とは。段ボール150箱ってそもそもそんなに多くない数量じゃないの？というツッコミは置いといて、実際にどんなものが送られてきたのでしょうか。 MBC テレビの報道によれば、何度か使われた跡のある石鹸、使用期限切れの歯磨き粉、カビのついた使用済みのカミソリ、何年放置されたかわからない黄ばみ付きのロールペーパー等が入っていたそうです。ゴミ収集車が間違ってウルサンに配送しちゃったの？と思えるレベルですね。これらの救援物資は全国災害救護協会という民間団体が集めてまとめて送ったそうです。同協会によれば、被災者用ではないものが物流センターのミスで誤って送られてしまったとのことですが、この言い訳もまた意味不明ですね。災害救護協会という名前がついていながら、被災者用ではないものを集める意味がわかりません。被災者用ではないものを集めて一体誰を救護するつもりだったんでしょうか。この報道を受け、渓谷内のネットユーザーは様々なコメントを寄せています。その物資は被災者用でなければ何用なの？被災者に廃棄物処理をしろってことか？呆れるよ。これは北に送っても文句を言われるレベルだ。北ならゴミを送っても感謝されるとでも思ってるんですかね。国が滅びる兆しだ。国が腐りきってしまった。ゼロからそっくり国を再建した方がいいんじゃないかな。どこの国の話？まさか韓国？この国は最近どうなってしまったのか。まさに無政府状態だ。民間団体主催の支援物資でなんで政府の話になるんでしょうか。悪いことは何でも人のせい。呆れますね。東日本大震災の時に日本が韓国からの救援物資を受け取らなかった理由がやっと分かった。日本のみんな、あの時は悪口を言ってすまなかった。まずしっかり現実を見ましょうよ。受け取らなかったんじゃなくて送ってこなかったんですよ。災害支援というものは善意を無償で送るものであり、見返りを求めるような代物ではないはずです。渓谷の人々はその災害支援であってもゴミ処理ができるという見返りがないと動かないのでしょうか。浅ましいとしか言いようがありませんね。また渓谷には溺れる犬は棒で叩けということわざがあるそうですが、台風の被害に遭って苦しんでいる人たちにゴミ同然のものを送るというまさに死者に鞭打つような行為。このことわざを字で言っています。ここまで突き抜けてるといっそすがすがしささえ覚えてしまいますね。渓谷でいうところの災害支援とは普通の感覚ではなく、見返りを求めるようなものということはなんとなくわかりましたが、他の国の事情はどうなんでしょう。もう一つのお隣、台湾を見てみましょう。当たり前のことですが、台湾は渓谷のような国とは全く違います。溺れる犬は棒で叩けなんてことわざも存在しません。台湾の人々なら溺れる犬は普通に助けるでしょうし、東日本大震災の折、未曾有の災害に見舞われた日本に対して世界中から温かいコメントと義援金が寄せられました。中でも台湾は総額200億円にも上る義援金を支援してくれました。一体どうやってこれほどのお金を集めることができたのか。台湾在住30年の作家木下純一氏、彼が書き上げたありがとシェイシェイという小説によれば、寄付金の出所はものすごく細かく多岐にわたっていたそうです。世代もバラバラ、まさに老若男女といった形で、日本統治時代に日本語教育を受けたおじいさんおばあさんの世代から小学生まで、
大学生など若い世代もバザーをやったり、積極的に募金活動をしたりと、それこそあらゆる世代、あらゆる場所から義援金が集まりました。台北出身の評論家で、日本人以上に日本を愛し憂いてくれている評論家の金美玲さんはこう言います。正式な記録に残っている義援金は250億円とも言われてますが、記憶に残らない民間の支援がどれだけあるかわからないと。金美玲さんのホームドクターさんは親戚一同や友人一同から1600万円ものお金を集め、金美玲さんに託したそうですし、ライオンズクラブの台湾姉妹クラブから500万円送られてきたとか、台湾ネジ工業会から日本ネジ工業会に500万円送られてきたとか、枚挙にいとまがありません。こうした台湾の人々からの心からの支援に対して、我々日本人ももちろん礼を尽くして感謝の意を述べていますね。蔡英文総統が震災の犠牲者を追悼するメッセージをツイッターに投稿した際、安倍晋三首相は改めて古くからの友人である台湾の皆様に心より感謝申し上げますと返信しました。政府レベルだけではありません。震災直後の5月、台湾市の連合法と自由時報に、ありがとう台湾、あなたの愛の心に感謝します。私たちは永遠に友達です。という広告が掲載されました。これは日本人の民間の有志によって計画実行されたものです。日本人のこれらのお礼は台湾の人々にとって驚きを持って受け取られたようです。ヤフー台湾によれば、東日本大震災に対して台湾から多くの支援が寄せられたことに対し、日本では次々と恩返しの表明があったが、日本人はその通りに実行したとの文章が発表されています。文章によると、本当にあらゆる方法だった。日本でも台湾でも、そして海でもとして日本人による感謝表明の例を挙げています。2013年に日本で開催されたワールドベースボールクラシックでの日体戦、球場のあちらこちらでシェイシェイ台湾というプラカードや布を掲げる日本人観客。江ノ電の鎌倉駅長は駅構内に東日本大震災の際の大音は永遠に忘れられませんと表示しました。大阪のとあるお好み焼き屋では、客が台湾からの観光客とわかると、台湾への感謝の言葉を中国語で手書きしたメモを渡し続けていると紹介しました。ヤフー台湾の記事には記載がありませんでしたが、京都の嵐山でも佐賀の観光鉄道社長の名前でシェイシェイ中華民国のボードが掲げられてました。これに対する台湾ネットユーザーの反応を一部ご紹介します。意思疎通ができて気持ちが伝わるだけでいい。感謝の気持ちを台湾人に表すと同時に高慢な C 国人にも見せてあげたいよ。やはり台湾の人々は C 国に対して良くない感情をお持ちのようですね。東日本大震災の後、よく日本人が台湾に感謝してくれるのを見るけど、日本の政府は依然として台湾に対して非友好的だよね。仕方ない。もう一つの大きなやつといい、日本政府の立場といい、曖昧そのものだからね。もう一つの大きなやつとは C 国のことを言っているのでしょうね。日本政府が台湾に対して非友好的とは、残念ですが正式な国交を樹立しておらず、国として認めていないということからそう思われても仕方ないですね。感謝の心が届いていることが一番大事。本題に戻るけど、日本人は何年も感謝し続けているように思う。友達だね。日本人は本当にあまりにも礼儀正しい。もうすごく当たり前のことなのに、まだ気にかけてくれるとは、本当に恩義を忘れない兄弟。いやいや、逆ですよ。台湾の人々が日本に対して礼儀正しく接してくれたからこそ、我々日本人も恩をもって恩に報いただけです。本当にありがとうございます。まあ何でもかんでも反という恨みつらみの感情に結びつけるどこぞの国とは台湾も日本も出来が違うといったところでしょうか。先にご紹介した評論家金美玲さんはこうも言っておられます。慶国36年、台湾50年、同じような日本統治でありながら台湾がこれだけ親日感情を持っているのに、慶国はずっと反日反日と言い続けている。この大きな差は民族性の違いだろうと考えていると。根本的に台湾の人間は比較的前向きで明るいが、朝鮮半島は反の感情が強い。
同じように統治して同じようにインフラの建設をして同じように本土並みにしていきたいという日本人の姿勢に対してK国と台湾で受け取り方がこうも大きく違うのは前向きで明るい台湾人の人々の姿勢と反という後ろ向きの感情が強いK国人の姿勢の差であるというわけですね。先に記載したヤフー台湾の文章は次のような文章で最後を締めくくっています。5年前、台湾は一度だけ日本に善意の手を差し伸べた。そして台湾は5年間、さらに多くの温かさを受け取った。と。さて、今日の動画はここまでです。このニュースを見て当チャンネルの感想は、礼をもって礼に応える。受けた恩は必ず報いる。人として当たり前のことですね。国益が絡む外交はいざ知らず、民間の交流はこの当たり前のことを当たり前のように実行に移していきたいですね。反などという負の感情に支配されることなく。おっと、少々口が滑りました。では、また見てね。